神木隆之介が春爛漫の明治の世を天真爛漫に駆け抜けた植物学者、牧野万太郎を演じる NHK 連続テレビ小説、爛漫、月曜から土曜前8:00の公式 X、旧 Twitter が5日に更新され、綾、佐久間由衣と武雄、志尊淳が始めた屋台の料理の写真と、二人のオフショットが公開された。爛漫の記事はこちら、以下、ネタバレあり。投稿には、屋台、土佐の名物ぶっかけそば、つゆは、カツオでしっかり出汁を取って、仕上げに花カツオをし、ています他にも、カツオ、山桃、田舎寿司なども並んでいます、と綴られ、そばなどの料理の写真を公開した。さらに、続けての投稿には、屋台、土佐の店主、綾&竹雄のオフショットをお届け頬杖をついてにっこりのお二人、と綴られ、頬杖をつき笑顔の二人のオフショットを公開した。この日の放送で、高知を引き払い東京へやってきた竹雄、志尊淳、と綾は屋台、土佐を開業。屋台では故郷の味が食べられるとあって、万太郎、神木隆之介。と小鉄、浜田辰臣は大喜び。箸休めに出された高知の山桃の甘露煮に末子、浜辺南も感動するという場面が書かれた。この投稿に朝ドラファンからは、竹尾と綾の屋台、行ってみたいですね、こじゃんとうまかろうね、二人で頬杖ついて可愛い、仲良し夫婦でいいですね、などの声が寄せられている。